ロイドご飯の時間がやってきました。イエイ。はい、どうも、今回はラーメン二郎京成大久保店さん、そして前回の、調理風景に気づき、今回はいよいよ味噌ラーメン初実食、そして終盤には店主さんの話も伺えています。それでは早速ご覧ください。行ってみましょう。かなり食べてるんで。ありがとうございました。はい、どうも。ありがとうございました。お久しぶり。ありがとうございます。ありがとうございます。楽しかったです。じゃあこっちもまたお願いします。ぜひ。失礼します。失礼します。オープン待ちから来たのは、でしかも僕今回初めて味噌いただいて、めちゃくちゃうまかったです。もうでもそのことも言うのも忙しい。え？口に合います、ね。いやもう本当美味しかったですよ。いや前から食べたくて、そしたらちょうどあれコロナになっちゃったんで。でもあのちょっとね時間でそれを伝えるのも忙しそうだったから、もうそのままご挨拶だけして帰ってたんですけど、あれ心残りだったんでよかったです。お話してご無沙汰でした。
たまに仙台とかも来ますけどね。仙台かな。仙台に帰って、あと大阪の方とかもたまに来ますけど。ああ、じゃあね、お店再開、再開ですか。まだまだコロナとかは全然来れないから。じゃあ早く落ち着いたらまた遠い方もね、来たい方いっぱいいると思う。電話とかメールとは、あの、元気でやってますかって聞くこと。あ、あるんですか。ありますよ、全然。うん、ここで実際今土曜日でも3分の1は卒業生ですからね。はい、土曜日来てるお客さん3分の1は卒業生なんですよ。だって土日しか住まないから、まあ、土曜日来てます。あとはこの前ご一緒したような、あの、常連の方ですね。あれはほら、写真撮ってもらったでしょ。はいはい、あの、若い学生さん、はい、あれうちの常連なのね。あ、そうなんですか、あの、お二人で。うん、だからなんか、あと俺頼み行こうかなと思って、直接頼み行ったから。あんなお忙しい中で見ててくれたんですね、こうやって。なんかもう、すごい忙しかった。あ、写真撮ったら行ってくれると思ったの、もう自分から。あれだってもう、うちで例えば何かあったらちょっとやってみてって、すぐ入ると2つ返事でやってくれますから。幕張って、あの、いわゆる東武線のあの幕張ってことですよね。うん。あの、山側というか、あっちで探されたんですか、最初。そう。まあ、全然見つからなくて、うちの姉は、あの、船橋に住んでるから。はいはいはい。うん。で、いや、ないなって。じゃあもう、千葉開けられ、もうやめようかなって。で、姉が、この近くに高校とか自治体あるんだよって、それ、場所聞いて来た。あ、空いてたんですか。で、来た時はもう見て、あ、いい場所だなって。へぇ。それでコンビニあったから、隣コンビニだった。あ、コンビニまではいいな、コンビニ過ぎるとちょっと嫌だなって。でも、コンビニ過ぎてもちょっと歩いてみようって。で、ここもちょうど看板で、あの、やってたんだ。欲しい。空いてたの。あ、ちょうど空いてたんですか。あ、ここ空いてた。おお、すごい。でも看板も黄色だったし、あ、これは文字ジローで書くだけで済むんだ。え、そうや、そうなんですか。文字が黄色だったんですか。そう、看板が黄色だった。縦にも看板が出ててね。うん。近くに。じゃあもう、なんかこう神様のあれみたいな。なんかないんだよ。もうすぐ、すぐ、あの、不動産に。どこの不動産だって電話して、もうすぐその場で。あ、その場で即決で、もう。そうで、それ帰ったら、親さんに話してたら、じゃあ、よし、見に行こうか。で、親さんが、急いで見に来た。まあ、いいんじゃない？へぇ、ね、場所も本当にここからね、来て、それで、卒業生の方までね、どれなりに。それが、それが、竹浦の気になって入っちゃって、そうそう。じゃあ全部変わっちゃったの。あ、そうなんです。一回入ってから立ち直しがあったんですか。そう。あ、そうなんだ。入って4年ぐらい。やっと形ついたなと思ったら、もう休みに入った。今8年だと。平成18年。1年半以上。そうだね。あ、そうなんですか。1年、そうだね。早いね、もう。よく頼まれてきたな。そうだね。ねえ。